神奈川県人権啓発センターです、うん、これはねいずれ言わないといけないと思ってることなんだけども、言ったらね絶対これ YouTube の広告剥がされるんで、まあ今回はもう広告なしでいきますよ。部落差別って言われてるものは実は部落差別じゃなくて貧困問題じゃないのかっていうことなんですよね。でこれを言うと解放同盟関係者むちゃくちゃ発狂します。だって100年間ねその水平社の時代から差別解消のために努力してきたんだけども、いやこれはそもそも差別問題じゃないんだって言ったら根本的に運動を否定されますよね。実際は貧困問題だっていうことになると結局その水平社以前の部落改善運動の方が正しかったっていうことになるじゃないですか。でさらにね、言うとですね、やっぱりあの人種差別なんかもね、そういう差別問題と言われてるものもやっぱり結局は貧困問題じゃないかと、本質的にはでそうでないと説明できないことがあるわけです。例えば部落問題に関しても、例えばこの東京のね多摩地域、あるいは神奈川県の川崎だとかね、そういうところの部落っていうのはもう見るからに貧困じゃないんです。でほとんど未指定地区ですしね、もし部落は差別により貧困に陥ってるっていう風になるんだったら、あのあたりも貧困じゃないとおかしいんです。でさらにはよくこの経済格差というものを調べてみると、部落よりも貧困な地域ってあるわけです。大阪だったら愛林地区とか、神奈川県だったらね横浜の寿町とかですね。だから部落問題っていうのは本質的に貧困問題であって、差別によって貧困が生じるっていうのはこれは幻想なんじゃないかと。でラムザイヤー先生なんかは言ってますね。得た根性とかね、得たっていう言葉について、その貧困者だとか、それ荒れた生活をしている人たち、そういう人たちを指して得た根性というような言い方があったんで、言ってみればね、その貧乏な人たちを指して得たというふうな言い方があったんで、そうすると循環論法になってしまうんじゃないかと。戦後の同和地区指定なんかもそういうところがあって、貧困地域、住宅密集地域を同和地区として指定したわけだから、じゃあ同和地区は貧しいとかね、不良世帯が多いとか、そういうふうに言うとですね、いやそれって循環論法じゃないですかと。そう、貧乏人が多いところを同和地区と指定して、でそれで調査して貧乏人が多いですねっていうふうな、そんな結論を出すことに意味があるのかっていうことになるわけです。本来だったらじゃあ未指定地区なんかも含めてね調べないといけないわけです。で実際、貧困な部落ってありますよ。あの前に探訪したね香川県の与儀田町とかね、そういうところは確かにね、あそこは貧困地域じゃないかと思うんだけども、でもその差別をなくそうっていうことで解決してるようには思えないわけです。やっぱり貧困っていうのは継承されるんですよね、世代間で。それはでよく親がね子供を虐待すると、その子供もさらにまたその子供を虐待するっていうふうに言われるようにですね、この教育格差っていうのも継承されていくわけです。で教育格差っていうのは、それはすなわち所得格差につながるわけだから、所得格差、貧困っていうのも継承されていくわけです。継承されるものって他にもありますね。まあ極端な例だと人種ですね、肌の色、生物学的な理由で世代間で継承されるんですね。部落問題に関してはね、まあ元々は血統の問題って言われてるけど、今はなんか解放同盟とかね、あるいはもう行政なんかもその土地の問題って言い出しますよね。まあでも土地っていうものはね、やっぱ相続されるわけだから、じゃあその土地に住んでる人っていうのもまあ大体継承されていくわけです。だからその貧困というのも継承される。じゃあどこに住んでるかっていうことも継承される。でさらには人種というものも継承されるというふうになるとですね、いやこれは貧困問題じゃないんだと、差別が原因なんだ、差別して虐げられてるから貧困に陥ってるんだっていうね、そういうね言い方というものが説得力を持ってしまうんですよ。その差別というものが継承されて、それによって貧困が生じているっていうことがね、説得力を持ってしまうんだけども、でも僕は実際はそうじゃないと思いますね。貧困が継承されて、それによってやっぱ貧困者というのはもう古今東西いつの時代でも侮られるわけです。それが差別なんですね。だから貧困から差別が生じているのに、まあ、差別から貧困が生じているっていうふうに言ってることが根本的な間違いなんだけども、でもその差別から貧困が生じるというね、この一種の幻想をですね語り継ぐことによってですね、やっぱそれで得をする人がいる、まあ、いわゆるその利権屋さん、人権屋さんは得するだろうし、まあ、当の地域の住民にとってもですね、いや自分たちは変わる必要はないんだと、もう差別してる周りが悪いんだと、周りが変われと、変われるまでは補助金よこせっていうことになるわけです。でも
根本的な原因はそこにあるわけじゃないわけだから、いつまでたっても問題は解決せずにですね、でずっとそうやって補助金に頼る人が出てしまうっていうわけです。まあ、ラムザイヤー論文なんかね、言わんとしてることは僕そこだと思うんですよね。まあ、人種差別、黒人差別の問題になるともうさらに YouTube で広告なんか絶対ダメだと思うんだけども、でもこれは絶対言っとかないといけないのは、まあ、世の中のいろんな差別問題について、これを差別問題だって言ってるうちはもう解決できないよっていうことがあると思うんですよね。そうでないと説明がつかないですから。じゃあなんでアジア人はね、IT 企業なんかでトップになったりしてるのに、この IT 業界はなんで黒人少ないんだっていう問題があるんですよね。いや、アジア人だって明らかにそれは西洋人とは見た目が違うわけです。背も低いし、手足も短いし、鼻も低いしね。だから黒人みたいに差別される要素っていうのはたくさんあるのに、じゃあなぜね、アジア人はIT 業界で成功してるのになんで黒人は少ないだってことになると、これは差別問題では説明できないんじゃないかと。で、一方そこで危険な理論は、じゃあ生まれつき、じゃあ黒人はね IT 業界で働くのに向いてないのかっていうような話になってしまうでしょ。でもそうではなくて、やっぱり一番辻褄合うのは貧困とか教育というものが継承されてるっていうことです。差別によって貧困になるっていうような、そういう議論っていうのは本来だったらもう100年以上前に終わってるはずなんですよ。だってユダヤ人っていうのはある意味人種差別されてるけど成功してるわけだしね、経済的には。その世界の覇権主義だとか戦争とかね、そういう部分で人種主義っていうのが通用するっていうのはもう日露戦争で終わってしまってるわけです。日露戦争でね、日本がまあかなりギリギリだけど勝ったんです。その時点でそのアジア人っていうのは一つもう成功体験をしてるわけですね。一方でやっぱりそのアフリカというのはずっとね、なかなかそのずっと支配されるっていう歴史があって、成功体験ってこのしてこなかったっていうところがあって、でそこでね、やむにやまれずというか、もう行き着くところがなくなって、もう差別だ差別だって言ってるけども、でも実際はそこじゃないんじゃないかと。やっぱりそこは貧困というか教育の継承という部分が大きいんじゃないかと。でそこを認めないと僕多分ね、差別問題と言われてるものは解決しないと思います。差別問題を差別問題って言ってる間は解決しないと思います。やっぱりこれは教育とか経済格差の継承の問題であって、それを断ち切ろうっていう努力はされないと、ダメだと思うんですね。だから、まあ、厳しい言い方すると、香川県の与田町、まあ、聞いてるところは与田町って本当に解放同盟の活動が活発で、やっぱりね、住民も洗脳されてる人が多いって言うんですよ。だからそこでね、やっぱりああいう状態になってるんじゃないかと思いますよ。そこでじゃあ経済格差を解消して、それでそう、ね、周りから侮られないようにしようっていう、そういう成功体験があればねいいけども、いつまでもそのね、いや自分たちは変わる必要ないんだ、差別が原因なんだ、周りが全部悪いんだ、変わらないといけないのは周囲なんだっていうふうに言ってる間はいつまでたっても成功しない。今のそのブラック差別に対するこの取り組み方、まあ、もっと広げればね、この世界のあらゆる差別問題に対する向き合い方っていうのはやっぱ僕根本的に間違ってると思う。だからこれを差別問題だ差別問題だっていうふうにね言ってる間は絶対に解決しない。むしろそうやって言ってることが解決を遅らせてるというふうに思います。だから、まあ、率直に、いや差別が原因じゃないんだと、これは貧困問題なんだと、周りが変われば治るっていう問題じゃない、それはね、周りだけじゃない、全部が変わる必要があるんだっていうことをね、認めないといけないと思うんだけども、まあ、それを認めるといろんな人がメンツが丸つぶれになるから、なかなかどうにもならないんじゃないかなというふうに思いますね。ということで今回はね、ブラック差別もっと広げれば、もう差別問題全般はこれ貧困問題に行き着くんじゃないかという、まあ、そういうお話でした。